毎日ポジティブ。はい、ポジティブ17年スーパーポジティブティーチャー福地でございます。このチャンネルはですね、私が毎日ポジティブなことを発信することによって見ていただいている視聴者の方が少しでも前向きにポジティブになっていただければ嬉しいというポジティブチャンネルでございます。さあ、今日ですね、本当に早朝の朝4時にですね、投稿させていただいて、で、ラーメン屋さんにですね、アルバイトに朝6時から行って、12時までの6時間ですね、営業をして、ちょっと一回家に帰ってからまた戻ってきて、今からポジティブ豊かの営業なんですけども、まあ、しっかりね、復習をした、そして予習をした結果ですね、今日は大きなミスもなくですね、今までで1日目2日目やった中で3日目が一番動き的にもしっかりと動けたかなと思います。大きなミスも一つもなくですね、今日初めて朝の立ち上げのですね、仕込み等を立ち上げをですね、一人で任されることになり、いろいろ今まで書いたものをね、清書して復習していたので、何をね、この時間までやらなくちゃいけないかっていうのを全部書いていました。なので、スムーズに仕事ができたっていうのは予習復習がね、しっかりした結果だと思います。ただね、やっぱりそのアルバイトね、初めての40代になってから初めてのアルバイトなので、6時間の仕事っていうのはなかなか体力的にもね、かなりきつい状態ではあります。まあ、でもここはね、一番最初だからこそなので、まあ、これをしっかりとね、乗り越えていきたいなと思います。さ あそれはですね、今日のコロナのオミクロンのですね、お話をちょっとしたいなと思うんですけども、今日のですね、東京都の感染者が、8703人で、8503人ですね。で、先週の月曜日が3700人前後だったので、まあ、2倍以上にはなっております。病床使用率が現在 37.6% ぐらいですね。なので今のこの推移だと1週間後には 50% に達するということは、 50% だと緊急事態宣言をですね、都の方が政府に要請するということなので、まあ、このままのペースでいくと、おそらく来週の日曜日から月曜日ぐらいには東京都の方がですね、緊急事態宣言の発令を政府に呼びかけて、で、今までの流れですと来週の金曜日にはですね、緊急事態宣言が発令されるんじゃないかなと。そうなるとおそらくお店の飲食店の営業は夜の8時、20時、夜の8時までで、お酒の提供がなしということになってしまうんじゃないかなっていうのを、今この1週間の経緯を見て予測しております。まあ、こうならないでほしいんですけども、諸外国ともにですね、2週間ぐらいでピークアウトしているという情報もあります。なので、もしかしたら今週の木金あたりからピークアウトしていく可能性もゼロではないですね。まあ、どういうふうになるかというのは予測はですね、なかなかつきにくいんですけども、でもね、まあ、危機的状況を考えた上で緊急事態宣言も視野に入れてですね、僕も行動していこうかなと思ってます。はい、アルバイトも含めこのポジティブ居酒屋も含めね、一番は体調管理がしっかりしていかないといけないので、まあ、そこをしっかりとやりながらも お店のこと、アルバイトのこと、プライベートのことをしっかりね、これも同時進行でやっていかなくちゃいけないんで、攻めと守りを交互一体でね、頑張っていきたいと思います。皆さんもね、本当にこう怖いなとか思ってるね、方もいるし、ただの風だって思ってる人もいろんなね、意見があると思います。自分のね、いろんなこう選択できる中で自分で選んだ道をね、自分の正義のもとに突き進んでいくのが一番いいんじゃないかなと思うんで、僕もですね、危機状況を考えた上で行動をこれからもしていきたいと思います。ということで、以上、毎日ポジティブ、ご視聴ありがとうございました。